ご利用のお客様、お近くのフラットですので、11番線の差し上げいたします。11番線、ドアが閉まります。ご注意ください。本日も JR 東日本はい、要素から聞いてください。11番線にも聞いてください。ドアが閉まります。これからのご乗車が